どうもどうぞ、プラビットの達也と、アリヒトと、タカです。ということで、今回は、金玉を大きくしようとして、死亡した男性についてやっていきたいと思います。金玉怖い。俺、金玉系一番怖い。なんで金玉系一番怖い。なんか、金玉の話するとさ、確かに敏感だからね。まあまあまあ、ヒュッてなるやつ。これは多分、女性にはない感覚なんですが、ちなみに、皆さんは、金玉を大きく見せたいと思ったことありますか？金玉の大きさについて考える時間がないから。いや、けど、その、要するに男ってバカな生き物ですから、女性に対してチンコが大きい方が俺はそのすごいだろっていうマウントを取りがちじゃないですか。じゃあ金玉はって思ったことないですか？いや、竿しか意識したことない。あ、そうなんだ。逆にちょっとそれますけど、うん、冬はものすごい寒いとこから帰ってきて、うん、トイレ行った時なくなったんかって思うぐらいちっちゃいって言ったんですよ、はいはいはい、そう、立体化してますね。埋まってる時ありますよね、はいはいはい、あれなんですか？知らねえよ。うずらの卵みたいな。ということで、はい、まあ今回はですね、世界に存在した巨大なゴールデンボールに執着する男についてのお話なんです、うん、はい、この方っていうのはオーストラリア出身のジャック・チャップマン、28歳の方なんですが、アメリカのカリフォルニア州に住み、ゲイの男性たちが集まるグループに参加していた方です、うん、そこで人気ブロガーとして発言力のあるディラン・ハファーテペンと出会い、深い仲となります。要するに深い仲ってあれですね。まあ本当に深いです、はい、が二人は友達でも恋人でもなく、ご主人様と奴隷という師弟関係がはっきり分かれる関係で、ジャックはディランに絶対服従を誓うほど依存するようになっていったと。で、日常生活の中でジャックは首輪と鎖で繋がれ、ゲイコミュニティの外の人間とは一切連絡を絶つように強要され、従うように契約書にサインまで書かされていた。はい。で、奴隷のジャックはサディスティックな主人の命令に従い続け、やがて悲劇が訪れる。こっからがこの本題でございます。ジャックが信じているディランを中心とするグループの男たちは巨大な金玉に執着していました。集合写真に写っているのは体がムキムキで髭を蓄え、股間を大きく膨らませた男たちばかりということで、写真がこちら。すげえな、進撃の巨人やんこれ。まあこれがその集団なわけです。で、よく見ると、金玉が異様にでかいです。でかいね。パンパンです。わかりやすいのが多分真ん中にいる後ろの赤いこのふんどしみたいな方かな。はい、ものすごくでかいの、これ金玉らしいんです。で、普通は玉袋に生理食塩水を注入して金玉を大きく見せる手法を使っていたようだが、ジャックは主人のディランからシリコンを入れろと命じられます。主人に絶対服従のジャックは股間にシリコンを注入したのだが、その後容態が急変して死亡してしまう。で、ジャックの死の引き金となったのはもちろん金玉に注入したシリコンで、死亡診断書にはシリコンインジェクションシンドローム、まあ、要するにシリコン注入症候群と、まあ、記入されていたんですが、理由は金玉のせいである。で、もっと深い理由としては、生殖器へのシリコンの注入が肺の出血と体液の蓄積を引き起こし死に至ったと見られていると、まあ、要するに金玉に何か余計なものが入ると別のところに支障が出てくるっていう話なんですよ。ダメなんだじゃん。ダメらしいんですよね。心地が痛む話、心痛むな。一つなって繋がってる、今ね、繋がってる話したんで、そうですよね、はい。繋がっているって話で言うと、大きなお尻に憧れる女性が、まあ、お尻にシリコンを注入したことが原因で死亡した例もあるので、体内へのシリコン注射にはそれなりの危険が伴うと。まあ、そう考えると包茎とか、まあ、あれシリコンじゃないのか、袋入れてるだけだから大丈夫かもしれんけど、顔とかにもシリコン入れたりするじゃないですか、結構危ないっていうことが分かるんですよ。ちゃんとしたとこでやんないと。そう自分でやったから死んじゃったよ。自分でやったんこれ。多分それともプレイ中に入れろよ。いる。言い方はいる。言い方は分かるわけない。いや、と思うよ、多分。そういうことか、うん。で、まあ、お母さんからの言葉なんですが、カルトグループと交流を始めてから息子は変わってしまいましたと。ジャックの突然の死を嘆き悲しんでいるのは母親のリンダ・チャップマン。彼女は息子を奴隷として扱い、身体改造を強要したグループのリーダー格のディランを激しく非難し、警察に事件の調査を要求している。ということで、まあもしこの動画を見ていてね、うん、金玉が小さくて悩んでいる人とかいたとしても、まあなんか
しら入れることによって死につながる可能性があるっていうことを分かってほしいという動画でございます。金玉にも大きさありますか？今やってみます、比べてみます。いやいや出せないですけど全然いいんですけど一緒だと思うけどな。モチベーションあるからね、金玉にも。そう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 、大きさがモチベーションはあってもいいんだけど、モチベーションって言わないでコンディションあるから、ね、コンディションコンディションでもモチベーション気持ちじゃない。お前してんのお前お前の切った字がある。何々ちゃんの選択ミスんだよ。まあということで、実際のね、そのチャップマンの写真があってこんなに大きくしてたわけです。うわすごいね。これでもすっごい鍛えてますね。巨人だよ、本当に。そうなんですよね。これ全部金玉ってこと？全部金玉。だからこれが何に繋がるのか、そのパンパンなことによって興奮するっていう性的欲求なのか、うん、あとは何なんだろう。だからみんなで合わせてたんじゃないの？共通の何かってことで。なんで合わせんの？いや、カルト集団ですから。で、みんなが執着してたって言ってたから、大きい金玉に。うん。何のためにってことなの？その鹿とかでもさ、角大きい方が持ってるとか言うじゃないですか。そういうことなんですか？見栄えだよね、多分ね。かっこいいんじゃない？なんでやりたいかわかんない。俺ら身長高い方がかっこいいんだよ。あ、そうそう、日本人は身長高い方がいいなとかって女性が思ったりとかするのと一緒でさ、うん、それは金玉に走った結果死に繋がったっていう例なのかなと思うんですけど。珍味、うん、ってあります？珍味？あ、珍子の悩み。まあでも俺通常の人間より反ってるってだいぶ。まあ悩みじゃなくてます。自信持ってる、ね。そう、お前誇りじゃんそれ。悩みじゃなくて。そうそう。あ、でもやっぱお酒飲むとやっぱ立ち位が悪くなるとかですか、ね。ああ。で、立ち良くなる人もいるじゃないですか。でも刺すな、俺。誰とは言わないですけど。言ってんのよ、僕は早漏っすかね。ああ。で、逆に俺酒飲むといかなくなるんですよ。でも立つんですよ。それがすごい。あ、でもそれは結構メジャーですよ、ね。あるあるなんや。だから僕酒とマブなんですよ。あ、そういうことか。そうそうそう。まあね、これを聞いて分かる通り、それぞれやっぱ珍味っていうのか、チンコの悩みっていうのは必ずあるんで、あるよ。もう悩まず、そこで何かを強要されたとしても、もうやらなくていいというね、ことを本当に肝に銘じて、たまに銘じて。まあ肝じゃないから、ね、はい。確かにたまに銘じて。もうそんなことでモテたりしないと思いますし、もしそんなことを言ってくる人がいても、もう金玉にだけは何もしないように、うん、男同士、ね、本当玉だけお互い守っていこうっていう動画でございました。じゃあどんなもんやいいやろたまにはてかずっとこんなんやろ俺ずっとこんなんで55万人まで来たわけやからな、はいはい、見てる人も変わってると思いますけど、はい、たまだけは戻っていきましょう、はい、では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。